はい、やっていきたいと思います。異物が98個手に入れましたので、こちらの方まずオープンしましょう。有利属性変換と追撃が当たりらしい。有利属性変換と追撃が当たりらしい。え、待って、お、4か、4なのか。4はダメだよね。お、追撃4来た。取得ルピー。これはダメだな。お、来た！有利属性変換だ！これありがたい。2個目ですね。俺1個持ってたんだけど、2個目手に入れたのマジでかいな。お、追撃5来た！追撃5も来ました。でも、これね、プラスがあって、第2スキルつくらしいのよ。第2スキルついてないのちょっと微妙か？まあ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 、はい、という感じですね。あとよろずやシェロの方で一応アイテムの方を貯めておきましたので、ジーン錬成ですね、これちょっと42ストックしておいたんで、あの開いていきたいと思います。はい、まあ、ちょっとね、あれが欲しい。パーシバル用のジーンが欲しいんだよね。ブレイブオーラ、ブレイブオーラってあれだよな、ジータ用だよな。竜殺しは来た。これあれだね。ジークフリートよ。あ、王者の一心。でも、取得経験値アップか。微妙だな。守護者の矜持。弱点。体力渾身。クリ率。今、クリ率10だった？クリ率10の、息吹の加護すげえ強えよ、みたいに言われてて。まぁ、ちょっと集めてるんですけど。守護。取得経験値。コンボボーナス。ブレイブオーラ。ガードリベンジ。光線リジェネ、回避リベンジ、アビダメ HP 吸収、ガードリベンジ、クリ率 9! うん、9か。クリ率10がなんかちょうど、あ、来たこれ、ジータ用だ。クリ率10がちょうどなんかクリ率 100% にするのにちょうどいいらしくて、うん、おすすめですみたいな。視聴者のコメントで教えてもらった。てか生放送した時に結構教えてもらったんだよね。うん。それでね、少し装備とかを強化しておきましたが、ちょっとパーシバルのジーン欲しいなぁ。聖騎士。あ、でもアビダメだった。あ、待って、ダメージ、これ結構いいね。ダメ上限クイックアビリティ。これパーシバルに積もうかなぁ。ダメージ、あ、聖騎士だ。クリ率9。でもクリダメついてる。待って、王者の一心ブレイク特攻。これパーシバル用じゃない？悪くないね。精神一刀。クイックチャージ。回避リベンジ。残機の無限チャージ強化。お、シンク。あ、終わった！早いなぁ、上級錬成。40個持ってるなら結構回せるだろうって思ったんだけど、意外とそうでもないなぁ。うん。で、まぁ、さっきも言ったんだけど、生放送した際に、ニゾさんダメ上限出てません？みたいなコメントをもらってて、うん。なんか確かに調べてみるとね、ミザはね、もうダメ上限結構入ってたんだよね。そう。だから、まぁちょっと、ダメージ上限、5を4つ積むといいですよ。みたいな感じでコメントでもらったんで、まあ、ちょっと今回は装備とかをそのあたりで調整してますね。結構俺強くなったと思うよ、我ながら。うん。ダメ上限5でいいやつあったよね。ここかな。ダメ上限プラス、クイックアビリティあったよね。あ、これだ。新しいやつ。クイックアビリティ。これで、おそらく、クイックアビリティ37。45まであるもんね。もう割とちょうどいい感じにクイックアビリティも詰めてそうかな。クイックアビリティ5切ってもいいな。クイックアビリティ5切って、有利属性変換入れようか。有利属性変換も強いですよって言われて、うん。これ火力、有利属性って火力が 1.2 倍になるらしいんだけど、まあそれが、まあ、全属性でつくらしい、みたいな。うん。まあ今後使っていくなら必須だよ、みたいな。クイックチャージ5どうしよっかな。あとスタン。明鏡止水もどっかで拾って、ここ引っこ抜きたいんだけどな。王者の更新は、なんか新しいの手に入れてたよね、パーシバル。ブレイクアタックみたいな感じだったけど。っていう感じで、少し理解度が増しながら楽しませていただいているんですが、王者の一心のスキル効果は何？王者の一心はチャージパリー成功時 HP が少し回復、一定時間攻撃力上昇。これ微妙かな。王者の更新の方が強いよね。更新はチャージの移動速度が上昇してダメ上限上昇だから、まあ、結構三角で攻撃すること多いから、王者の更新は欲しいけど、王者の一心はクロート用というかモンハンで言うとさ、タッチのなんか見切った時に性能上がるみたいな感じでしょ。ちょっとまだ、なんか、俺には使いこなせなさそうかな。まあ、王者の更新のまんまでいいか。まあ、とりあえず、これでいこうかなっていうところと、まあ、あとね、オイゲン、
俺もう一人多い弦だけガチで強化しました。見てこの光ってるところ。うん、オイゲンだけ最大強化したら、なんか人強化ってやつついたわ。うん。この人強化ってやつは、装備してるすべての人のスキルレベルが上昇するってことで、なんかクソ強そうなのついたね。うん。で、まあ、あとダメ上限を入れつつっていう、おグラブルライジング。あとね、面白いのが、なんか他にもね、いい、あ、そうだ、これ。これ結構良くない？クリ率5ダメ上限っていう、このゲームね、クリ率 100% に割と綺麗にできるらしいんだけど、そう。これね、クリ率5ダメ上限だから、まあ割とちょ、ダメ上限4個欲しいらしいんだけど、そのダメ上限4個の中の1個も稼げて、クリ率も稼げるっていう、神ジーンを引っ張っておきました。はい。まあこうやってね、結構強化してたんで、ちょっと今回続きをやっていきたいなっていうふうに思ってます。一戦マジでね、15分とかかかっててね、もう本当、これは無理だと思ったんで、うん。ちょっと止めてたんだよね。で、フラカーンニヒラだけしら、しばいてたら、次、マナガルムニヒラが来てたんで、まあ、ちょっとやっていこうかなっていうふうに思います。はい。これ何ジーンもらえるの？ここも見るようになったわ。クリリツジーン、クリリツジーンもらえるのはでかくないか？初回クリア報酬はブレイク特攻ジーン。ステージ習得物は、あ、これいいね。ここね、クリ率5プラス第2スキル付きなので、うん、クリ率がこのゲーム欲しいから、クリ率で最強のジーンが手に入るっていうのがすごいいい。攻撃力、モンハンで言う神オマだよね。攻撃力13プラスボマー6みたいな。うん。まあ、要するに必須スキルが上がるわけですから、見切り7プラス、弱点特攻3みたいな。まあ、そんな感じのを、得られるので、ここも周回できそうなポジションだね。フラカーンニヒラじゃねえ。マナガルムニヒラ。あ、BGM 違う。マナガルムのね、BGM すごい好きなんだけど。突っ込め。これで、よいしょ。で、リンクアタック。火力上がってんのよ。見て。さっきね、前ね、10万とか、18万とかだったんだよね。いけ。これでガード悩んだらガード。オッケーオッケー。これなんか床が燃えてね。床がゲロで汚染されとる。でこれこれ床がゲロになってるけど大丈夫そう。避けて、おいしょ。これでリンクアタックいくぞ。ほら HP が結構みんな厳しいことになってるな。なんだこれ、ガード悩んだらガードで、ここでよいしょ。勝てーし痛えし。でも火力は結構上がってない？前マナガルムニヒラはよいしょ。あ、ちょっと待って、前マナガルムニヒラはね、よいしょ、もうこんな削り方はできなかった。うふう、こんな削り方はできな、なんかこいつ分身してね。来いよ来いよ。これでしっかり避けれるやつは避けていく必要あり。なんだらガード、あ、でかくなった。でもリンクアタックできるでしょ。リンクアタックして、よいしょ。これで 80% HP、 奥義ゲージが67で、はっ、最下耐性が、最下耐性とかつけるとここら辺のニヒラ族はいって、衝撃波がえぐい。よいしょ、これで回避して、ナイス回復。 OK、 100万ぐらい出てるな、この三角だけで。よいしょ、リンゴアタックでかい。よいしょ、もうそろそろモードチェンジしてくんじゃないの。うわっ、ちょっと待って、死ぬ死ぬ死ぬ、おぶね。火力が高すぎるんだよなこいつら。ルフィー、何それ、いや、な何それは。なんだそれは。バーストオーラ、これ奥義打つか、ありだな。よいしょ、当たれ。奥義弾かれた。 What？ まだ奥義打てねえのか。なんか敵の大技中はね、奥義が弾かれるんだよね。
相手のターン中になんか相手のポケモンにモンスターボール投げちゃダメだよみたいな。なんか待って、危なくね、よいしょ、なんか危なくね、何これ、ええいつやってくるのそれで、新しくね、あの自動復活っていうジーンを入れたんだけど、これマジ便利。新型機あの自動復活はなんか秒数ごとに自動で復活するんだけど、結構ね、あの安定感が上がりましたね。いってー、あと2回なんか240秒に1回ぐらい自動で復活するから、なんか1でもいいから、なんか誰か1人持っておくといい結果になるなと思いました。これでリンクアタック 55%、 いい削れ方してるよ。よいしょ、ノックスエターナ、アビメ全然変わってる。なんか BGM 前の方が好きだったな俺は。早くね、打ってくんの。おいおいおい、なんか先読みで打ってきてねえかなんか先読みで打ってきてねえか。おいで、これで出てきてこうですよ。おおいげん、自動復活でなんとか蘇生しろ。いて、いや、ここはオルポ使う、任せろ。お前ら死ぬなよ。 OK、 かカリオストロー、無茶しやがって。長くね、あの BE が。よし、奥義を打っておく。ここで時間を稼いでおくから、あとはなんかいい感じにやっといてくれ。で、削ろう削ろう、今のうちに削る。なんかさ、妙にダメ入んない時あるんだよな。敵の演出中はさ、ダメージカットマイナス 50% みたいなの入ってるよね、たまに。で、悪くない悪くない、残り 44% か。ここの V 破壊とかあるのかな、こいつ。リンクアタック、リンクタイム来たー。いや、これちょうどいいタイミングで4中打ってたな。まあ、次大技来て、その大技に対処してだよな。セアライセン昔さ3万とかしか出なかったんだよね。マジでね、超成長してる俺。通常攻撃が、ほらほら、どこにいる。通常攻撃がね、マジで火力も2倍ぐらいに上がったし、成長を感じますね。マジでフルオート放置してたから動画にはできないんだけどマジでただただ暇な時に、あの本家グラブルでスパルシやってる間に、無敵で避けて、スパルチを手動でやってる間にフルオートで、あのこいつらのフルオート放置してたから、正直全然動画には残せないんだけど、頑張ってましたね。これでぐるぐる回っておく、まあ、中央部分を意識しながら。おっとー、なんだそれ、やばい、死ぬ。先読みで撃ってくるのずるいだろ。これでこうして、ここ避けて、ここ避けて、でこの間に無敵時間ガードしながら回避することで、無敵時間をワンチャン発生させながら、オルポ使うわ。おい、ヘリが死んでるよ。よく踏ん張ったな。カリオストロが死にかけてるよ。やっぱね、このゲームガード回避が最強、最強戦法、ガード回避、ガードしながら回避することで、あのかなりの高頻度でガードをしながら回避にトライできるっていう。そう、
ガードをしながら回避の、ジャスト回避成功した時に受けられる恩恵にトライできるから、ね、でやっぱガード回避がね一番強い気がするな。だからジーンもね明鏡止水入れると、やだー何これ、ジーンもね明鏡止水入れるとね結構いい感じだったね。これで、あーくそーもったいねえ、 HP 回復もろて、いやなんか床がさ床にゲロ吐いてんだよね。よいしょ、あ飲酒後の歌舞伎町の道路みたいな感じになってるからさ、ちょっと近寄れねえこいつ。これ詰めれる、リンガタック来たー、でかーい。いやこれさとどめさそう、カリオストロお前の奥義ゲージだけが頼りだ、頑張れ 12% なんとかして稼ぐんやお前が。ここはちょっとブレイク持っていきたいから俺が奥義を打つべきだねえ。 12% おいカリオストロ頑張れよ。あでもリンクが 99% だからこのままリンクタイム入れば、このままリンクタイムに入ることで俺はこのまんまパワーで詰め切れるんじゃないかと思っている次第。なんかほらやっぱ分身してんだよな、どこにいる、こっちか、エンプティネスレイなんだ、突撃しろ、なんか危な、いててててててて、ボンボン、なんだそれ怖い、よいしょ、これブレイクすれば終わりだぞ、オッケーナイス、よどみし新郎に抗いし者、おー倒れ方もかっこいいね。ちょっとクリティカル出るんでしょ、教えてごらんよ私に、第二スキルが何なのかを。クリファイブ出ろ、クリファイブプラス、でもなんかあクリファイブプラス来た、ニヒラリジェクションホーン、なんかここら辺のアイテムさなんか必要になってないからさ、まだなんかここら辺のアイテム欲しいなって思わないから、あなんかアイテムもらったんだってなっちゃうななんか新しく武器作れないかなみたいな、そのチェック要素があんまりないよねこのゲーム。ブレイク特攻暴君クリファイブ、結構悪くないポーション所持数。俺さ結構このゲームやっぱ耐久大事だなって思ってんだけど、その中の耐久に寄与してくれるジーンのスキル効果としてポーション所持数あると思ってる。ポーション所持数あったらさ蘇生薬も2個になるしさ、オルポも増えるしさ、めっちゃなんか安定感増すんだよな。ポーション所持数はね持ってもいい気がする。新しいクエストが追加されました、遠心の翻りし、うんちょろこんちょろ、遠心の賜りし、イフかな、ボルカンボーラー、にじりしかな、遠心のにじりし、イフ、ボルカンボーラニヒラの討伐、成敗されたボルカンボーラニヒラとの戦いについてお聞かせ願いたい、剥がさねのメンツのためだとお嬢は申しておったが、我らもその志をしかと刻み込みたく、苦しい戦いの記憶を遡っていただくのは申し訳ないが、何卒お取り計らいよ。ということで。こっちは人員何？連携、ため会心。あんまり、ため会心にね、クリ率 100% なこと多いからさ、ため会心あんまり欲しくないんだよな。なんか、モンハンってさ、抜刀術会心があるじゃん。抜刀術会心が生きるのって、やっぱり、クリ率が 100% じゃないからだと思うんだよな。なんかクリ率 100% にするの難かったらため会心強そうだけど、もしくはため会心は普通のクリティカルと別枠とかだったら強そう。いや俺正直さ、ボルカンボーラニヒラを倒すよりもさ、一個難易度下のさ、ノーマルボルカンボーラ倒したらさ、手に入る、イフの美格みたいなやつあるじゃん、あいつあれ欲しいんだよな。
なんだ床がすごいことになってるぞ。これでよいしょ、こうして28万ダメージ、よいしょ36万ダメージ。え、めっちゃ HP 減ったんだけど。カリオストロー回復してくれ。これでよいしょ、これキュアポ使うか自分に。さすがになんかね、あそこで殴るのね無駄にダメ食らっちゃう。クリアなんか V 破壊狙うんだったらあっち側痛いのかもしれないけど、クリア重視するならここにいるべき。クリアを重視するのであればここにいた方が安定感がある。いいダメ出てます、 87%。 なんだこれ、床があれなんじゃないの。 OKOK、 床を破壊する攻撃あるからな、こいつ。突撃98000、ボンボン、かなりの近寄りっぷり。うおー、もっと前に行かせてくれ。インカタック、これで 78%。 パーシバルのため攻撃って、パーシバルのため攻撃ってあれなんだよな、コンボフィニッシュ打たなくてもボイドラバー。うおー逃げろ。 OK、 どっちに来る、こっちか。待ってよ、すぐに向かう。うわーやだなーこれ。うわーそっち行かなきゃダメか、おい最下体勢。おお、ちょっと待って、エグすぎる、助けてくれ。でほい、しっかりとねガードを駆使していく。なんか敵の攻撃来んの分かんねえなって時はもう常時ガード。僕はそれでここまで生き残ってきたんだ。リンクアタックでかい。おい、リンクアタックしたの俺だけじゃねえかよ。右側の画面でさ、なんかあの他の4人もしてるか。いって、うわー強え。なんか攻撃が明らかに痛くなってきてんだよな。オルコ使うわ。ガードしよう。オッケー。リンクゲージ 83%、 リンク 100%。 これで次のリンクアタックしたらあれかな、お前ら時間を稼ぐ、準備を整えろ。ここは奥義打つ価値がある場所と見た。これで火力で押し切ろう。いやこいつのさ怖いところはさ、あれなんだよな、必殺技があるじゃん。あの必殺技がさどの辺りでやってくるかなんだよな。パーシバルね、視覚攻撃2回とかでチャージ開始してもシュラハトがね結構割と早めに溜まるから、なんか視覚攻撃を、お、来たダークフィラメント。あんまりなんかコンボフィニッシュ、視覚コンボフィニッシュを意識せずともシュラハトに入って問題ない気がする。行くぞ、俺たちのメイン火力多いげん、なんとかしてくれ。お前の装備をめちゃくちゃ強化した。なぜかというと、お前の装備を強化するとスライム狩りが楽になると聞いたからだ。スライム狩りにお前は効率がいいと聞いた。結構やっぱ倒せるの早いね。オイゲン、お前は優秀な男だよ。よいしょ、いくぞパリオストロ、俺が力を合わせる。もう四角3回ぐらいでもうシュラハトチャージ始めちゃって、 OK で最後本体だね。移動中にアビリティを上げて、これで王の移行、これ便利。いて、王の移行はね結構便利な気がするね。
オッケー、キュアポ使おうかな。 HP やべえや。カリオストロが回復してくれないなら僕はカリオストロが回復してくれないなら僕は HP を回復せざるを得ない。いや、これリンクアタック行くぞ。みんな頭狙えるんじゃないのこれ。頭破壊狙えねえかな。オイゲン狙っといてくれ頭。俺このぐらいのタイミングでしか狙えねえからさ。おいしょ、オッケー。でここで危ない時はこっちに行くんだよ俺はこっちに行くことで安全性を確保しながら最低限の火力を出すぜ。オッケー。お、2回目のダークフィラメント。なんかダークフィラメントってさ多分美味しいんだよね。あのここの最中にダメージ入るから敵が何もせずダメージ与えられるから、個人的にはね最近気づいた。このアビリティを、この技を、この大技をされるとね美味しい。これで結局壁殴り性能高いキャラはここら辺優秀な。今回復チャレンジしたんだけど失敗したわ。 OK、キュアポ使おうかな。カリオストロ回復してくんねえかな。回復ケチりたいんだがダメか。8% だからなんか誰か自動復活、あ、俺の自動復活が上がってる。ナイス。これ多分このダークフィラメントが終わった後に奥義打ったら相手は死ぬ。いいじゃんいいじゃん。火力があるようになってきましたね。 3% 任せろ。みんなついてこい。ガード、一旦ガードして奥義を打て。ほら、これで残り 2% は奥義のパワーで落としきると。 OK、 いいじゃん。え、これさ俺なんかラスボス聞いちゃったんだよね。ラスボスちょっと聞いちゃったんだけどさ、火力結構必要ですよみたいな言われてたんで、足りそうだなこれこれ足りそうだね。エクスカリオンニヒラとかいるのかなこれエクスカリオンニヒラとかが俺がちょっと今のところあの大丈夫かなと少し不安に思っている要素なんだけど、闇落ちのやつら全員登場チャンネルだったらなんか後々が少し怖い。今んとこは安定したね。これやっぱしっかり育ててたおかげだね。チャージアタック、マスタリー、え MP ってマックスあんの今。えマスタリー、マスタリーポイントってもしかして9万がマックス。このゲームさあれだよね、アイテム所持数の最大値ちょっとさ少ないよな。あのシェロのお楽しみ券とかさ、よろずやお楽しみ券、ここら辺さ999上限は少しさ少ないよな。もうちょっとアイテム所持数の最大上限があるといいなと思ってたんだけど。おお、あ、ムービー入った。これは困りましたね。ん、どうしたの、どうしたの。お世話になってるから。実はですね、何でもやるよ。先日空域の東に隕石が落下したとのことで調査が行われていたのですが、それが何でも空の世界の外の存在、機械仕掛けの巨人だったらしく、空域全体に限界態勢が敷かれましてね、セロちゃんも身動きが取れず商売上がったりなのですよ。空の世界の外、機械仕掛け、それってまさか鬼神なんじゃ。ああ、セスラカか。その可能性は高いな。いたね、セスラカとか言うのだからゼタとバザラカが出たんだ。ご存知なんですね、鬼神セスラカ本家にもいました。強いらしいので、クエスト受注の際はどうぞお気をつけて。
何作れるの？よーし、やってやろうじゃない。舞い降りし物2つ追加された。え、これやっぱ MSP マックスになってら、うわー、主要キャラだけ、自分が使うキャラだけね100にしたんだけどね、他のキャラ全然強化してないからまあちょっと MSP も使えるだけ使っとこうかよし、 MSP 消費したから、じゃあ次行こうか。あー、称号いっぱい手に入ったわ。イオの理解者、ごめんね、イオの理解者で、うん、理解しちゃってごめん。で、クエスト受ける。クエスト受注。二つ出てたね。セスラカの討伐。あとなんかもう一個あったよな、クエスト。そんなこともなかったか。舞い降りし者のセスラカの討伐。受けますか？ごめん、読めねえ。巻岩尾の祭壇。ダリ島付近に現れた機械仕掛けの巨人の討伐をお願いします。腕利きの機空士で編成された先遣隊は壊滅。空域全体に限界態勢が敷かれていますので、準備を万全に整えてから向かってくださいね。皆さん、くれぐれもお気をつけて、ということで。何もらえるの？排水チャージアタック浴びだめ。微妙。クロノスコア、マナサーキット。なんかマナサーキット必要なやつあった気がするなぁ。マナサーキットは嬉しいかも。あとは浴びだめ、剣手、クイックチャージ。微妙か。剣手プラス、剣手はね、なんかフルオート放置の時、主人公が動かないから、剣手あると楽なんだよね。剣手の厳選は別にする気はないけど、剣手5は嬉しいかも。ルナティックディテクター。よし、行ってみましょうか。対戦よろしくお願いします。おー、かっこいい。白い、こんなに白かったっけ。道を開けてもらう。やってやろうじゃない。おお、なんかあれみたいだね、鉄血のオルフェンズのガンダムバルバトスルプスレックスみたいだね。好きなんだよあれ決まったな息の合った連携だ。鉄血のオルフェンズのね、主人公機すごい好きなんだよね俺。まだ止まりたくないだろう。なんだそれ。おー、こいつまだ力隠してるな。何それ。うわ、なんか FF14 だこれFF14 タイプだ。何に属性チェンジするの。でもこれ属性チェンジってことはさ、俺有利属性変換持ってるからさ、あんま壊す必要なさそうやけど、壊したわ。おー、火属性に変化するみたいな感じかな。旗81000。なーにそれは。よいしょ、一旦避けて、このさ、ジャスト回避した後のさ、ボーナス無敵時間めっちゃ長えのよ。ほら、ボーナス無敵時間めっちゃ長えからさ、ボーナス回避するメリットが明らかにあるんだけど、ガード回避をするとなんかデメリットなしでその無敵時間に挑戦ができるから、マジでね、ガード回避が正義すぎるこのゲーム。なんか怖いの。変化ダック、こいつ V 破壊とかあんのかな。手とか壊れそうだけど、ファイヤーフライ。ほら、俺が結構パーシバルのあのなんだっけ、聖者の行進みたいな技があるんだけど、このアビリティバツ。何それ、ちょっと待って、逃げる。ヒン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 。このさ、王の移行か、この王の移行っていう技がキュアポ使うね。動きが怖すぎる、近寄れねえ。この王の移行がね、結構こういう雑魚的出す敵いるじゃん、マナガルムとかもそうだけど、なんかそういう敵に対してね、怖すぎてワロタ。ウェボンミラージュ V 破壊に成功。尻尾壊れるだろこれ。てかこいつ見た目、ごめん、そういえば
どこ壊れるんだろうって思ってたけど、もう尻尾が壊れるわ。もう見た目がもう尻尾壊れますって見た目してる。何これ。ピン、神殺しの剣。はい、はい、なんか怖いんですけど。これジャスト回避1回。おおー、こいつの目の前に立たない方がいいな。避けるね。はい、うわー、マジかよ、一撃やん。そういえば攻撃食らってなかったな今まで自分。俺でリンクアタック。あれ、リンクアタック狙えなかった。避けて避けて、なんだその動き。ちょっと回復しようかな。さすがに回復しようかな。リンクアタックいけ。おいしょ、オッケー。おいしょ。とりあえずブレイク狙いの奥義いこうか。2回以上フルチェインを成功させる、全ての部位を破壊する、15分以内にクリア。部位破壊どこなんだろうな。なんか壊れたよ、わかんないけど。尻尾壊れてもらえるか。尻尾壊れねえのか。いや、このなんか電気ケーブルみたいな、お、何がいいかな。オイゲンに有利属性変換がついてるから、水属性になってもらう方が、水属性になってもらうのが都合がいいか。じゃあこっちの火属性を壊した方が美味しいかな。これで、お、上に上がった。これで水になるんじゃない。これで、あ、すいません、携帯のアラームが。よいしょ、避けて避けて、おーおー、走るしかないかも。絶対走った方がいいかも。さすがに理解したよね、これはガードしてる場合じゃねえって。ブレイク来た、後ろ後ろ。これ壊れてほしいんだが、これやっぱ V 破壊だよね。あ、リンクタイム来た。え、ここでリンクタイムでかくね。え、てか待って、尻尾壊れてね、なんかボロボロボロになってる。これで、あ、全ての V を破壊する、クリアした。やっぱ尻尾壊れるんだ。こんな太い尻尾で壊れなかったら怖いもんな。ファイアフライ射出。あ、この BGM の方がセスラカっぽいね。セスラカはなんとなくこの BGM のイメージあるわ。おお、すげえ、結構ボロボロになってるよ。サーカムホライゾンデンタルアーク、なんだこれ。これで一旦回避にチャレンジします。こうやって回避して、何それ、回避にチャレンジします。回避にチャレンジして、これでこう無敵ですり抜けるわ。これパーシバルのメリットだね。これ昼見向こうで突撃します。いや、昼見向こう突撃痛すぎる、無理だ。何それ、大丈夫、殴ってもいいの俺。なんか結構のこお残ししたまんま、結構お残ししたまんま終わったような気がするんだけど、大丈夫。おーおー、なんか耐えたわ。大丈夫そう、どうやら大丈夫そう。奥義打てるけど、ちょっとカリオストロ奥義ゲージが微妙だな。
よいしょ。なんかこの尻尾怖くね今の。なんかあの尻尾の感じちょっと怖かった。カリオストロがなんかタンクしてくれてる、ありがとう。メインタンクカリオストロ。そろそろ奥義打とうかな。よいしょ。さあカリオストロあと 10% だ、頑張れよ、稼いどけよ。これで 83%、 93%、 あと 7% だぞカリオストロ。無理か、ちょっとフルチェインできるまで待った方が良かったかな。リンク 92%、 フルチェまでしっかり待ってればここでリンクタイムだったもんな、もったいなかったかな。これ大技でしょ、なんだそれ、神殺しの剣。なんかさっきより早い、さっきより早いっす、さっきより早いっす。おお大丈夫そう。これで後ろに、あーこの時点で目の前に行かないようにしないとね、忘れちゃいそう。ちょっと慣れるまで時間かかるな。これ次のリンクアタックで100になるかな。リンクアタックこれで100でしょ、次だね。いい連携だった、誰に年食っちゃいねえからな。ニコラ照れてるのか、いけるかこれ。なんだそれ、いって急に死んだ。マジかよ。キュアポ使うわ。なーにそれは、ガード。おお、ここで次リンクタイム入りたいんですけど、いやでもチャンス入ってるね、もうゲージが溜まりそうだよ。よし来た、みんな行くぞ。フェリーお前何やってる。おそうだ、おぶねー。フェリーお前がリンクタイム発動しなかったら俺たちは俺たちは次の奥義もちょっと打つ時間が遅くなった。でかいぞこれ、でもオーバードライブ削り切りたい。いや全然削れねえ。ちょ一旦逃げなきゃ。なんだその技、ああなるほどね。このいてててててて、よいしょ。属性チェンジ、これ破壊して火も破壊できるなら破壊しちゃいたくて、よいしょ。全然壊せねえよ、よいしょ。水も壊せるなら壊しまおう、もう壊せるやつ優先。 OK、あと火だけ、火と水。いやでも奥義ゲージいい感じだから、ブルーシグナル。何これ、絶対これ奥義言ってないだろ。なんだその技、初めて見たよ、初めて見たよ、初めて見たよ。うわー、避けるしかなかった。これさ、奥義打ちチャンスじゃね。あー外しちゃったよ。これ奥義、お前ら奥義を自動で打つ。うわーマジか、お前ら奥義の判断を任す、打て、いいぞ、素晴らしい。よしブレーキまで削り切ろう、みんなに奥義を任せる。でこの硬直の時間の間に俺は殴れるだけ殴るわ。こうして奥義許可を出しておく。これでシュラハと貯めて奥義、そして奥義温存にしよう。焼き尽くせ焼き尽くせが来た、パーシバルの必殺技、焼き尽くせ焼き尽くせ。で 20% 勝てえな、おいファイアフライ。フェリーフェリーお前リンクタイム役目でしょう、丸ボタンを押すだけの簡単な仕事。これで
ファイアフライ射出。これなんだっけさっきの技。なんか何も対応できなかった気がする。なんか大技がいっぱい飛んできたような記憶が。そんな技だよね確か。何を止められるんだ俺は。逆に。ああ思い出したわ。あこれでよいしょ、左よけて、ほらもう何もできないやん。すいません、何もできません。何それ、こんな急にあれだね、なんかよいしょ、なんか見覚えのあるというか、なんだっけ、あの最後の一人バトロワ系でさ、ポップでさ、なんか最後の一人になるまでやるあのゲーム、いてえよ。あのゲーム名前なんだっけ。ペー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 ってやつなんだっけ、あのイライラするやつ。名前忘れたけど、あんな感じね。これでよいしょ、ういなんか怖くね、悩んだらガード、悩んだらガード、いやー変だー、いやーガード、オルポ使うわ。あーこの BGM の変化いいな、本家だね。いって、はは、なんですけど、キャポ使います。強制送還プロトコル、え俺もしかしてやれかした、あいやでもこのためにリンクタイムは残ってたんだ、これ全滅技じゃね、俺の勘が正しければ、俺の勘が正しければこれ全滅技なんだが、残り 10% で飛んでくる感じ。落としきれい、オッケー。神殺しの鬼神を凌駕せし英傑、おー強かったな。本家だとワンパンだったんだけど、なんとか破壊できたか、かなり手強かったわね。みんなお疲れ様。クロノスコア、銀天の輝き、プロトコルファイバー。プロトコルファイバーってなんか異物から出たけど、こいつから出るレア素材だった。なんかマナサーキットも持ってた気がすんだよな。異物開けた時に出たのかな。出たのはクイックチャージ攻撃力、結構好きだなクイックチャージ攻撃力。ルナティックディテクターが出て、マナサーキット、クロノスコア、排水ファイブ、うん、ウェポンミラージュ、もうそろそろ全員につけてあげたいな、99。今な、パーシバルと、オイゲンだけかな、99つけてあげてんの。なんか割と全員に99配布は、4人、少なくとも、フロントメンバーの4人にプラス99配布は、してあげたいなと思うんですが。大いなられる空を狩る黒銀の翼。これじゃね？ラスボスじゃね？これ。あ、エクスカリオン、やっぱ、いないわ。エクスカリオンニヒラいるかと思ってたけど。受けますか。うん、渾身ファイブコンボボーナス、ボー君、ディバインズマナクル。あ、あ、来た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 。究極武器。リジェネレーションカタストロフィー。これだ。うわ、ダメ上限のジーンもらえるんだ。でっか。え、じゃあやっぱ俺、普段、これで、たくさんやったら究極武器が手に入るっていう感じになってて、ダメ上限アニマ、ジーンもらえるんだったら、やっぱクリ率ジーンを少し厳選しておくのがお得な感じするな。このゲーム、クリ率 100% 大事で、クリ率ジーンが欲しいから、で、ダメ上限ジーンはこっちで厳選できるんでしょ。じゃあちょっと、普段の厳選は、クリリツ寺院が良さげやね。おお、ついに来たか。推奨戦力値17500。お、悪くない。全然いけるやん。
行くか。